や、皆さん、こんにちは。これは文法の問い。何々問い。意味は2つの例を挙げて、全体的に何々だ。接続は名詞辞書形プラス問い。問いプラス名詞辞書形プラス問い。説明は A 問い B 問いは2つのものを挙げて A も B も全部という意味で使用される文型です。この文型は A と B 以外も何々だという意味を含んでいます。この文型は話し者の考えや気持ち、評価などを言うときによく使われます。じゃあ、皆さん、これは例文です。例文1、姉といい、兄といい、みんな会社員になってしまった。父の店を守るのは私以外にいない。姉といい、兄といいは姉も兄もという意味です。二人とも会社員になってので、父の店を続ける人がいません。だから店を守るのは私だけという気持ちを言っています。2、例文2。ここは味といい、サービスといい、最高のレストランだ。味といい、サービスといいは味もサービスもという意味です。このレストランは味も良くてサービスも良いと言いたいときに使います。どちらもいいので最高のレストランだと言っています。じゃあ、文法何々といい、何々といいは A と B の2つを言って、A も B も同じようにそうだという意味になります。良いことにも悪いことにも使います。じゃあ、皆さん、これは文法の問い、何々問いです。ありがとうございます。